ボディーサーディー、よし、全然見たことない選手だな。高校デビューですからね。え？兄貴は去年高校に入ってからテニスを始めたんです。だからテニス歴は1年少しですね。キャリア1年、なんで兄貴。ゲーム宮川スリーツー。はあ、あいつ試合中に何書いてんだ。っていうか書くか普通。おい、バッグの中なんであんなにノートが入ってんだ。今のは悪くなかった。タイ。じゃあ今日はこの辺で終わりにしようと思ったけど、時間が余ったから応用問題を一つ。予習復習してればなんてことない問題だぞ。授業内容がノート5ページにぴったり。誰かできるやつは。丸尾。ん？丸尾どうだ。はい。正解だ。しかしお前は字も綺麗だな。この調子で頑張れよ。はい。さすが A ちゃん。やる。じゃあ今日はここまで。もっとちゃんと噛まないと消化に悪いと思うぞ、影山。そんな人の胃腸の心配なんかしてる場合か。俺的にはお前のこっちの方が心配だよ。ったく、きっちりしすぎだぜ。いただきよ。何すんだよ。弁当食う計画が崩れたからって怒んなよ。違うよ、いきなり人の食うからだろ。じゃあ、はい、悪かったよ、お返し。あ、汁物はやめろ。あ、いや、バーカ。
な。何の用だろう。夏、どうしたの。お願い、世界史のノート見せて。次小テストらしいの。そういうことなら私のより A ちゃんノートの方がいいよ。お？ A ちゃんノート。うん、 A ちゃんのノートのこと。このクラスじゃ参考書よりって評判なんだよ。 A ちゃんいい人だから誰にでもコピーしてくれんのね。すごいっしょ。うわすごい。っていうかここまで来ると変。バカ、後ろ。え、あ、ひょっとして A ちゃんさん。あ、はい、丸尾栄一郎です。はじめまして。あの、私2組の高崎夏って言うんですけど、ぜひ A ちゃんノート貸してくれないかな。いいけど、全部そんななんだけど。やっぱ聞こえた。はい。だってこんなノート作ってるなんて普通じゃないでしょ。うっ、すごいを通り越して紙一重っていうか。だから本人も変わってるんだろうなって思って。あれ夏、フォローになってない。科目は世界史。あれ、コピーがない。じゃあ、はい。おお、原本じゃん。原本？赤ラインが重要で、黄色ラインが重要エピソード、横の欄外が関連事項だから。コピーのオリジナルだよ。授業用とは別に清書したノート。うるさいな。うわ、二度でも。はい、ありがとう、 A ちゃん。いいな、 A ちゃん。何が。だって高崎夏って学年一可愛いってすごい人気なんだぜ。そうかもしれないけど。あ、お前それで原本貸しただろ。違うよ。よかったじゃん、お前みたいな地味な優等生が学園のアイドルに接触できるなんて。あの完璧なノートなしに考えらんないぜ。余計なお世話だよ。別にそういうつもりでノート取ってるわけじゃないし。ん？高崎さん、大丈夫？毎日毎日書き続けている完璧なまでに染み一つないノートの原本か。落ち着け、A ちゃん、事故だ。うん、読める読める。え、 A ちゃんごめん、ちょっと汚しちゃった。かわいい。お弁当もごめんね。いや、いいっすよ。それじゃあお邪魔しました。あのたかがノートでそんな落ち込むなって。高崎さんだって後であんなに謝ってたじゃん。ごめんね A ちゃん、せっかくノート貸してもらったのに。なんか苦手だな、ああいうタイプ。そうだろうな。でさ、 A ちゃん部活とかやんないの。部活？ほら、俺将棋部じゃん。 A ちゃんも入れよ。悪いけど遠慮しとく。なんで。実は運動しようと思ってるんだ。おー、何それ、運動部ってこと。いや、そうじゃなくて。出た、優等生的スケジュール帳、しかも生徒手帳。俺週3日の塾と週1日の委員会があるから、放課後は水曜の1日しか空いてないんだよ。だから毎日ある部活じゃなくて週1くらいで何か一人で自由にできる運動がしたいなーって。運動不足にならないために。お前は定年後のおっさんか。学校の成績はガキの頃からオール A。 献身的な委員会活動に先生のお気に入りでクソ真面目。まさにレールの上の人生じゃねえか。お前それで楽しいの。お前の人生それで満足なわけ。え、わかんない。いや、お前は幸せだな。で、運動って何やるんだよ。ジムか水泳かな。その無料ってのは。無料？テニス？テニスか。 A ちゃんテニスしたことあったか。全然。やっぱり。うわー、広っ。南テニスクラブか。
なるほど、誰でも楽しめるスポーツ、意外と簡単そうだな。室内コートも充実してるし、雨でも OK。 確かに週一で習うにはちょうどいいかもしれないな。子供ばっかりだ。外とはレベルが違うぞ。おい。ん？はい？お前他のクラブのスパイか？スパイ？変質者だな。なっちゃんばっか見てだろ。あ、いや、俺はテニスの無料。おじさんがいる。俺はスパイでも変質でもなければおじさんでもない。どうしたの、ゆうくん。森本コーチ、知らねえやつがいるぜ。違う、俺は。どうしたの？ん？A ちゃん。大杉高等学校1年、丸尾栄一郎です。隣のクラスなんだ。なるほど、なっちゃんのストーカーか。ほんと、そんなんじゃありませんから。ほら、うっといで。ちぇ、それで A ちゃん、今日はどうしたの？何か運動を始めようと思ってさ、運動不足解消に。何それ変なの。なぜ笑う？中年親父みたいな高校生だな。で、見学に来たんですけど。無料体験でしょ？やってみたら？でも今日何の準備もしてないので。ラケット、シューズ、なんならウェアも貸し出すよ。でも、よし、決まり。迷うくらいならやってみよう。ちょっ、ね、やばい、予想外の展開だ。どうしよう、見学だけしたら帰って宿題やる予定だったのに。やっほー、なっちゃん。マスミちゃん、ハナちゃん。ねえねえ、隣の人、もしかしてなっちゃんの彼氏？違うよ、学校の友達。つまんない。よ、夏。何の騒ぎ？どうした？同じ学校の A ちゃんだよ。はじめまして、よろしくお願いします。へえ。 A ちゃん、成績オール A だから A ちゃんって言うんだよ。ちょっ、へえ、すっごい頭いいんだ。確かに優等生っぽいかも。学校でも有名人なんだから。いや、ちょっとそれは大げさな話で。いや、まだテニスはやったことなくて、というかまだやると決めてもなくて。楽しみ。ちょっと高崎さん。それじゃ、いつも通りアップから。え、アップってウォームアップ？あれ、なんかみんなの顔が。何？ほら、頑張って。ああ、いつまで？10周。ライン立ち10本。ちょっと何これ。邪魔邪魔、早く並べよ、おじさん。さっきの小学生が楽々とジャンプ&ダッシュ。次、サイドステップ5セット。きつい、これがウォームアップ。ダッシュ。まだやるの？ダメ。コーチ、こいつ倒れた。ちゃん、あれ？
ウォームアップすらついていけなかったんだ。おい、だっせーな、お前。何も言い返せない。あんな小学生にも負けるほど体力がないなんて。帰ろう、俺はここに来る資格すらないんだ。でも無断で帰るのは悪いから一言挨拶して。あ、Aちゃん、高崎さん、もう大丈夫？大丈夫だよ。今一番会いたくなかったのに。よかった、みんなで心配しちゃったよ。どこ行くの？そろそろ帰ろうかと思って。やらなきゃいけないことあるし。そっか、勉強？まあね。勉強好き？いや別に好きってわけじゃないけど。ノートあんなに綺麗なのに？いや性格もあるけど、なんていうか俺何でもパパッとできるタイプじゃないっていうか、予習とか復習とか人よりちゃんとやらないとできなくて。へえ、意外。勉強大事なんだね。なんで？なんでって、好きでもないのにそんなに頑張ってるってことは A ちゃんにとってそれだけ大事だってことでしょ？だって勉強だよ。やりたいとかやりたくないじゃなくて、やんなきゃなんないっていうかさ、先のことを考えたら。そうかもしんないけど、なかなかそこまではできないよ。あのノートほんとすごいよ。そう？少なくとも私には無理。おっと、だってテニスの方が楽しいんだもん。行くよ。じゃあさ、A ちゃんは何してる時が一番楽しいの？楽しい？お前それで楽しいの？あれ？確かにそう言われると高崎さんみたいに夢中になれる趣味はないな。趣味？趣味に見えた？違うの？うん、一応プロ目指してるからさ。プロ？テニスの？これ誰にも言っちゃダメだからね。分かった？はい。よし。でもなんで言っちゃダメなの？それは、秘密。なんで？ちょっと高崎さん。テニスのプロってテニスで生活していくってことだよな。ずーっとやり続けるってことだよな。テニスってそんなに楽しいのかな。あ、起きた？よかった。大丈夫？栄一郎くん。あ、はい。まさか倒れるまで頑張るとは。意外と根性あるわね。はあ。今日は無理しないでこれで帰んなさい。おとといの小テストを返す。まず満点が1人、丸尾栄一郎。よく頑張った。これからもこの調子でな。やっぱ栄ちゃんだよな。すげえ。丸尾どうした？取りに来い。筋肉痛で動けない。テニスで筋肉痛かよ。情けねえな。体力のなさを痛感したから毎日走ろうかと思って。つ相変わらずおっさん臭いな。んでどうだったテニス？どうって？いろいろあった。そのいろいろを聞いてんだよ。あ、いたいた、A ちゃん。高崎さん、ちょっといい？俺？おい、どういうことだよ。こっちが聞きてるよ。またノート？今日は違くて、森本コーチから伝言。
昨日はテニスできなかったからもう一回無料体験来てもいいってよ。それだけ？あと昨日私が言ったこと覚えてる？昨日、ああ、あのプロ目指してるってやつ？し、言っちゃダメって言ったでしょ。でもなんで言っちゃダメなわけ？それはいいの。理不尽。約束だよ。あ、ちょっと。ん？なんでそんな秘密俺に言うんだよ。A ちゃんだからかな。どういう意味？だって A ちゃん誰にも言わないでしょ。なんでそんなことわかるんだよ。わかるよ。わかるの？じゃ、確かに約束は守るけどさ。どういうことだよ A ちゃん。昨日偶然会ってその時の話をちょっとしただけで別に何もないよ。本当に何もないんだな。うん、怖いよ影山。じゃあね、帰ったら電話する。いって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 ん？お、高崎さん発見。いつも早く帰っちゃうんだよな。テニススクール通ってるらしいぜ。お、ん？誰だあれ。あの人確か同じテニスクラブ通ってる2年だよ。テニスクラブの人か。なんか仲良さげじゃん。よく一緒にいるの見かけんだよ。一緒にテニスクラブ行くのかな。やっぱ付き合ってんじゃね。うわ、それショックだな。腕の力はあんまり使わないで腰の回転と。ちょっと待って、一つずつ確実にお願いします。打点は左足よりちょっと前、腰の回転と体重移動の力でグッと構えてサッと引いてスパーンだよ。わかった？全然わかんない。次回のベイビーステップは几帳面と大雑把。